選手、まずは瑠菜選手が、さあ瑠菜ちゃんという声がかかっております。さあ、おっと早速イエスウィリー、さらにはイエスジャックライン。さあまだまだもっとさ、世界でいろんな近くで、こうキッズの近くとかさ、いろんなところでイエーイ。そう、あとね、これ見て、トライアルライダーって顔が出てるから、みんながイエーイとか言うとそこに行っちゃいますから、ぜひぜひ皆さん盛り上げてください。じゃああっちに行ってみよう、行ってみよう。イエーイ、みんな拍手。イエーイ、中川瑠菜選手さ、まだいけるかな。もういいもういいそう、もう十分、もうちょっとやっとく、もうちょっとやっちゃえ、もうちょっとやりたい、もうちょっとやっちゃえ。イエーイ。